カフェチーム48のアミカです。マカマです。エンです。アマリダです。エムシです。タロウです。オトハです。イエーイ。次、これちょっと恋愛系に行きます。おお。初恋は何歳ですか？初恋は幼稚園です。おお。はい、なんかね、はい、あるじゃないですか、誰が好きなの教えてみたいな。へぇ、かわいい。初恋、初恋、初恋は多分小学生の時かな。えんちゃん、初恋は5歳、6歳から幼稚園。アミカ、初恋、アミカの話は小2かな。野球少年が好きですね。野球入ろう。とにかく小学生モテる子って足速い子じゃん。ああ、そうでした。足速い子は運動できる子ね。僕の初恋は幼稚園の5歳の時のワイちゃん。ワイちゃん、ワイちゃん、ユイとかユウカとか、イニシャルでございますね。次、わがま。僕もう覚えてないですけど、多分保育園児とか時ですかね。みんな早いな。俺ですか？はい。初恋は小学5年生。それまでレバー良かった。うん。どうした？初恋は保育園の頃で、同じ保育園の、まあ、A ちゃん。A ちゃん。A ちゃん。あ、マリザ君。やばい。生まれ変わったら男と女どっちになりたいですか？おとちゃん。俺マジでどっちでもいい。なんかまあ今のなんやろ、別に男になりたくて男装してるわけでもないし、うん、かといって絶対女じゃないとやってるわけでもないし。なるほどね。なんかもう今なんか好きに生きれたら何でもいい。かっけーぜ。次 MC。男の人かな。いやー、男なんや。男らしさもあるしな。ちょっと女の子にチヤホヤされて。あー、今両サイドの足をずっとそうそう。男やったらこれ近いやで。もうセクハラやから。でも女でもいい。次、えんちゃん。私も男かな。へー。あの、現にも女の子を味わってるから、ちょっと違う感じを味わいたい。あと働くのあんだい好きやし、女の子にこう、なんか大事にしてあげたい。あー、なるほどね。アミカ。アミカは男。アミカが一番意外よ。別になんか、その、なんていうの、理由はなんか、なんていうの、女性って痴漢とか多いじゃないですか。それ、女子怖いでしょ。それが嫌やから男子になりたいってだけ。あー、心配いらないじゃないですか。する側になりたいってこと。なんか夜歩いてても心配じゃないみたいな。そう、男やった。あなたが一番まともな意見をする。僕は、断然男です。なんか、なんで笑ったん？何を言うのかなって。なんかもう、やっぱりてっぺん取りたいってなったら、なんかもう、すべてを支配したいみたいな。男の人の方が上にいるさ、なんかイメージはあるよね。なんか、そんぐらい。いや、あなたゴールドロジャー。なんでかっていうと、男の喧嘩の方がやっぱスッキリする。まあその日で終わりやん、スッキリするっていうか。そこがやっぱ女の子の喧嘩見てるとめっちゃ怖い。怖いですね。わかるっていうとね、わかる。ちょっとドス黒いから、めんどくさいっていうのもあるから、まあ男引きずりがちみたいな。たまに殴り合いの喧嘩とかなんかツイッターに慣れた時も女の子の喧嘩めっちゃ髪の毛こんなしソーラン節みたいな。次、バカ。僕も男ですかね。これなんか社長とかとコナツ君とか一緒に喋ってて、いや熱い話したなって、あの感じがめっちゃ男やなって語る感じ。はい。次、マリザ。マリザ、俺もやっぱり男っすかね。なんていうかね、まあ、なんていうか、その女の子ってちょっとあの大変なところっていっぱいあるじゃないですか。まあそのメイクであったりとか、ね、あるじゃないですか。やっぱり体を動かしたりとか、ちょっとまあ自由っていうところですかね。ちょっと自由な感じがあって男の方が楽しいかなと。確かに。じゃあ次、タロ。これはどっちでもいい。
あ、社長マジでどっちでもいい。なんかどっちでもどうせ楽しい。そう、どっちにせよ絶対俺多分こんな感じで、まあ、女だったら多分ちょっと恥ずかしいと思うねんけど、この性格だと多分楽しい。俺このまま女になられたら嫌だ。じゃあ多分ちょっとあのあれ渡辺直美みたくなるんですね。ね、皆さんの、メンバーの、まあ、イメージカラーかな、うん、メンバーカラーってあるのみたいな言ったらな、僕たちがいつも挨拶してる時の色、これは深い青です。私はオレンジです。皆さんご存知、紫です。ピンクです。赤です。青です。緑です。黒ちゃんです。おお、ぶっこんだな。次、コラボしてみたい YouTuber とかいますか？あー、一人一人ってコラボ個人でいいと思う。うん、寿司ラーメンリクちゃん。うわー、めっちゃ好きやん。このおばあちゃんとあのほらペットボトルでやってるやつとかめっちゃ好き。なるほどね。ヒカキンさんとか。あー、おー、いいね。でっけー最終ゴールはね。えんちゃん、私ほんまに個人的な好みなんですけど、たけあきしょう。あー、めっちゃ好き、大好き。アミカ、何かスカイピースさんみたいな。僕は個人的にカルマさん。カルマ、意外、意外、一緒にドッキリ仕掛けたい。ああ。僕は東海オンエアさん。おお。めっちゃ好き。なるほどね。もうお前単純に会って喋ってみたいとかも。おお。それはトミックさん。ああ。いや、見たいですね。そばにてるの。ちょっと見てみて。俺はエブレナカップル。あー、はいはいはい。ちょっとね、力じて見出してカップル動画を。おー、たまんねーよ、あれ。たまんねーよ、あれ。次ね、好きなお菓子は、やっぱね、世界的に有名なねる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 ですか。あー、美味しい。なんで私が言おうとしたものを言うんだな。終わった。ですね、チュッパチャップスが好き。でもずっと、アメちゃんずっと舐めてるイメージ。プロプロキャンディーとかのイメージ。そう、めっちゃ大好き。アメちゃんがめちゃくちゃ大好きやね。次、エンちゃん。お菓子か、お菓子ってかスイーツでもいいかな。うん、いいんじゃない、お菓子類だから。うん、私、イチゴタルトがめっちゃ好き。かわいいな。かわいい、お菓子だから。次、アミカ。アミカさん、アミカは麦チョコやつ。あ、いい。そうなんや。しょっちゅう食べてるから、いつも流し込んでる。麦チョコ、懐かしい。僕はオレオですね。ああ、オレオめっちゃ好き。あんまイメージなかった、でも。オレオっぽい。オレオっぽい。僕、薄焼きっていうせんべい。3パックついてる。あ、美味しい。せんべいが好きです。渋いな。美味しい。俺はブラックサンダーが好き。あー、ブラックサンダー。あとブラックサンダー。グミじゃないの。お前グミも大好きです。グミハートやめろ。次、だろ。俺はかば焼きさん。太郎。ああ、そうなんです。すごい、あの太郎シリーズだね、やっぱり。太郎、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 太郎。じゃあ次、みんなの血液型教えてください。 A型、B型、B型、A型、AB型、O型、B 型。おー、 B が一番多いんか。そうやな、 B が3人、うん、で、A が3人。 A の人、 A の人、うん、で、B の人。はーい。で、O と AB 全員揃ってる。すごい。次、はい、ドン。最初の挨拶を男性軍はイケボで、女性軍はブリッコ風に。たまにやる、たまにやる。俺らブリッコのイケボは。はイケボで普通にやっちゃえばいいんじゃない。俺も We are Team 48の夏です。アミカです。若葉です。エンです。アワリザです。エムシです。タロウです。オダです。イエーイ。みんなかっこよく決まったね。結構って難しいね。そうだね。ゲロゲロ。さすがだな。俺らやっぱりかっこいいな。エンちゃん、キモいね。ちょっと待ってよ。この動画がいいと思ったら、チャンネル登録、高評価、コメント、よろしくお願いします。とりあえず今日はここまで。We are Team 48!